ポイントはまず指で空気を入れながらシャリを丸めること。ネギの種これだけや。さらに種とシャリを合わせるときにシャリに親指で作るくぼみ。中心に空気を入れることでシャリのふんわり感を出すんだそうです。そして空気を閉じ込めるように握れば完成。こちらが職人が握ったシャリ。長い修行が必要とされる難しい職人技です。しかし今、寿司ロボットは職人に負けないシャリが作れるほど進化しているというんです。果たしてその実力は？杉山さんと職人歴8年、小島さんと一緒に寿司ロボットの技を見に行くことに。伺ったのはこ